どうも、こんばんは、N です。今回は東京グールリインボーク、駆逐有馬気象を駆逐せよの A に、挑戦していきたいと思います。勝手パーティーはこちらです。今回も死神ハイセを、起用したパーティーになっておりまして、まあ、配置っていうか、まあ、キャラのメンバーは、まあ、いつもと変わんない感じかなと思います。1回これ勝ってます。ただですね、まあ、今回、まあ、見てもらいたいのがですね、この駆逐有馬 A のね、やばいんですよ、マジで。最後の一発が、まあ、最後の一発やばい攻撃が来るんで、まあ、そいつの威力をね見てもらえればと思います。とりあえずブレイクさせていきますか。まあ適当でいいかな、これは。まあ、うん、いいな、適当で。まあ耐えて耐えて、最後にでかい攻撃が1個飛んでくるんですよ。それを耐えなきゃいけないんで、なるべくメンバーを倒されたくないっていうのがある。OK。 最近鼻水がすごくてさ、もうめちゃくちゃ寒い冬とめちゃくちゃ暑い夏でさ、こう過ごしにくい季節あるじゃん。この12月6日8月あたりかな、ピークが。1月8月あたりかな。でもう本当に冬と夏って過ごしにくいのに、過ごしやすい秋と春に花粉が飛ぶせいで、もう俺なんか日本にいる限り俺快適な時期ねえのかなって。本当に気候的に今すごい過ごしやすい季節じゃないですか、春秋って。気温に不快を感じない。あ、やべ、撃っちゃった。テーペロ撃っちゃったわ。まあいいや。季節なのに、気温よりかはなんかもうなんか本当に花粉にやられる。鼻、喉、目。あ、やばい、これマジでムカデいったわ。おお、マジか。あいつマジムカデ目の敵にしすぎな。これ原作再現なのでは？じゃあこれ最後撃って。チケットガシャがさ、リニューアルされてクインクスが入るようになってから、ハイセも出るし、てかハイセがプレミアムガシャの中では一番ぶっ壊れ性能じゃないですか。それがチケットで出るようになったのはマジででかいと思うんだよね。まあ俺ずっとこのプレミアムガシャのサイコも使ってますけど、こいつもかなり使いやすいですね。どうしようかな。ブレイクしてないからな。これちょっと待てよ、攻撃しなきゃよかったな。たまんねえぞ、これは。でもここでダウンさせなきゃやばいんだよな。これいけっかな。殴る。ほいほい。ちょっと失敗なんだよな。ここでエトが5回どついていけるかって言われていけないような気がする。だからハイスを出す。この選択が正しいかどうか分かんない。まあこれか。 OK、 ジャストミーツ。あ、今さ、エトが派遣ガシャの方に派遣キャラとして来てるけど、あのエトめっちゃいい感じ、俺の性癖にぶっ刺さる。てかあるいアニメのエトがすごく好きです、個人的に。なんて言うんだろう、絵のタッチっていうかさ、すごく好きですね。じゃあここはブレイクさせなきゃいけないから、ハイセを出すとして、ハイセを出しました。でこいつブレイクさせたいんだよね。ってことはここでこのハイセを打ったらどうなる。何連攻撃、武器耐久値マイナス5って熟練度 100% の時だっけな。これハイセでブレイクさせたいな。まあいいや、まあ相手を削ることも大事だけど、生き延びることの方が大事だからね。オッケーオッケーオッケー、全然5も削らねえわ。多分10点で 100% なんだろうな。とりあえず、死神の方で削って、うわマジこれいけると思ったんだけどな。スキルともったいないけど仕方あるまい。打ちます、ブレイクしていきます。まあここは普通に殴りますか。もっともっと、
やー、今来てるリゼの誕生日の方の悲劇リゼかな、欲しいな。武器耐久値回復すげえいいと思うんだよな。なかなかいねえからさ。最近自分の攻撃にプラス1で武器耐久値を削ってくるスキルを打ってくる錦多分そうだと思うんだけど、錦じゃあ夏クラッカーかなとかエトとかいたけど、まあああいうやつらの対策のために持っておくのは大事だと思う。油断しない。なぜかフェス限投下を持ってないわい。これラストターンかな。あーまだあるんだ。まだあるのか。厳しいな。なんかムカデ死んだせいでリゼがさ前線に出放したのがきつい。ここをエト出して、エトじゃねえわ、サイコ出してもよろしいな。油断しない。オッケー、サイコ出してアイス。サイコ働きます。働きます。回復プラスディフェンスアップ。まあこんな感じでこのターンもなんとか生き延びたいところではある。頑張ってくれ。耐性よけっからスキル来た時怖いけど 1.5 メダメージ。ガード、オッケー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 。んーでまたサイコで回復して、サイコ働きます。リゼで殴りーので、ハイセで殴りーのだな。最後の一旦だこれ。やばい攻撃来るからこう殺しておけ。スプレーお願いします。あこれしくったな。エト打つべきだったな。あエト打とうか。じゃあせっかくだからもう一回打てんじゃん、ラッキー。もう一回打っちゃってください、死神さん。駆逐でお願いします。あそういえば今日から、あこの動画いつ上がるんだろう。まあこの動画撮っての火曜日なんですけど、今日から東京グール RE、最終シーズンスタートですね。まあ、僕の地域では深夜の2時半なんで、また目覚ましをセットしてですね、深夜の2時半に起きて眠たい目をこすりながら見たいと思います。マジ11時半からだったかな、テレビ東京。それ見れるところは羨ましいね。遊び足りない。それそれ、これエトを打って、やべ、危ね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 、ちょっと調子乗ってエト連打してたわ。最後の攻撃、これエトをバフかけて、サイコで、バフかけて、エトのデバフとサイコのバフでどれだけ下がるのかわかんないけど、耐えれねえのかな。俺これ1回クリアしてるんですけど、その時ね、前衛にバカでかい攻撃で前衛全員死んだんすよね。さあどうなるか。攻撃力強い、半減してるとは強いな。危ねえ。駆逐完了。そうこれが防御力バフを前衛にかけつつ、アリマにあの攻撃力半減デバフをかけてもあんだけ食らうんで、まあ何もかけてない状態だったら確実に前衛は吹っ飛びますね。はい、ということで、今回は、また俺、このアリマの名前が思い出せないんだよな。この、映画記念っていうことは分かってんだけど、もう俺これ見たら、ダンザイしか出てこないからさ。持ってないしね、しかもこのアリマ。あ、このアリマ持ってねえわ。はい、ということで、お疲れ様でした。では、また次回の実況動画でお会いしましょう。